我有听到乐队的演奏啊。你嘛有去听音乐会啊？你来家己一个去听音乐会，不敢做伙啊？唔是啦，我的意思是讲，我编的曲，互乐队采用啊。你是讲望春花的编曲？今仔日乐队等足久的，编曲师嘛是无甲望春花的编曲送来，我着甲我的编曲送去互因看，结果啊，演奏了感觉袂歹，就决定要用啊。恭喜！明仔载啊，你就会当练唱啊。部长，你来啊！哦。你是安怎？我肚就痛，巴肚痛。即马3更半暝，要去带找医生啦。我是安怎啦？纯纯伊讲伊巴肚痛啦，去找人来斗3工。我去甲部长讲，好，紧去。部长，部长，谁啊？是我啦。部长，什么代志啊？纯纯伊破病啊！哪会破病咧？我去叫医生啊！い世の中にかよの幸男がストレス原因ストレス。そうそう薬なんで急な休みを取りなさい。はい、わかりました。你精神啊？你倒下就好啊啦。无要紧啦，等下搁爱练唱的。免啦，我已经交代有限哦，咱今日莫练啊，互你好好休困。袂用的，洗洗受气啦。啊，你是听伊的，还是听我的啊？来，这是我请人准备的暗暝，来，你趁烧。我家己来就好。哦。我的录音已经结束啊，明仔载我就用录音活动哦。我阁有一工就好呢。是哦。安尼，咱用四个行行咧啊。我有听讲，这附近有真侪画廊，阁有上事件的咖啡厅，有真侪艺术家，阁有音乐家，定定伫遐出任的。我知影迄个所在，之前有一个台湾画家哦，带我去过一届哦。是哦。可惜啦，顺顺半暝啊胃痛，人无爽快。啊，若无咱大家会当做去洗？是啊。医生讲哦，伊爱加休困啊。我这几工啊，就无要安排伊练唱啊。不过，我惊进度会赶袂。你嘛需要体谅纯纯一寡，伊就已经咧破病啊，你敢若想着进度袂赴？录音室的时间拢已经排固定啊，万一若是有动顿，佫要再排时间，安尼烦死就麻烦嘞。你交社长去烦恼就好啊。我知影啦。
ようございます。おはよお、父さん、おはようございました。今日も録音できませんか？はい。ジュンジュンさんまだ治ってないからね。そう、残念です。おはようございます。お、ジュンジュンさん、おはようございます。你人唔是无爽快，你无加油一下。我身体有较好啊，会当开始录音吗？也唔过，先生，你放心，无问题。山村さん、録音を始めましょう。はい。后生，顶老水后生来。啊，欧生，来来来，请坐。来来来，请啉茶。多谢。歹势啦，无闲甲你送过。是的啦，害你走一逝。莫讲安尼啦，多谢你。厝内敢好？囡仔拢敢好？拢好好，多谢。啊，厝内有啥物代志啊？阮斗相共啊，请你免客气，甲阮讲哦。多谢。有幸唔知啥物时阵会转来吼。土上拢无甲你讲哦。啊，也无啥要转来。啊，伊就遐无闲，哪有时间写批啦？嘛是啦。我是听讲吼，本来是要转来，啊尾啊顺顺小姐破病啊，所以较晚转来。啊，毋过我到当时我嘛毋知影呢。顺顺小姐是倒位无爽快啊？这我嘛无写清楚，听讲吼因为伤忝，啊头壳无爽快啦。啊，有闲嘞，身体敢有好好？你放心啦，土上哦真好啦。无，我先来啊。啊好，有闲较早来行行。多谢你。啊，我来去。顺吉啊。
写好吗？我写好嘞。写好嘞。也係阿爸寄過來明年那個，你都搞了沒有？哇，阿爸那好，阿爸那叫我轉嘞。腳下啦。今仔这顿饭哦，特别轻松啊。すみません。はい。お酒もちょうだい。はい。部长，啊，你今日特别庆祝人完成啊？无啦，真正会庆祝哦。啊，等下录音带品质确认了后，实少会传去庆祝的。哎，来，我来感谢大家完成录音，来。顺顺，你辛苦啊！袂啦，你一半病，我着烦恼甲困袂去嘛，食袂落呢。歹势，互大家烦恼。部长为着你哦，烦恼甲拢困袂去呢。安尼要看你安怎甲人说消？すみません。変な音を聞きませんでしたが。ちょっと、でも、妨げにならない。そうじゃないでしょう。この変な音で曲全体をダメにしています。大げさスキル。これは変な音だと、すべてのレコードにはイオンがするよ。ダメなのでやり直します。そんな、やり直すしかないよ。しかも、そんな必要もないよ。聞く人は気づかないよ。傷があるものを売り出すことは先です。失礼ですが、内地のレコードにはおかしい音出るのは普通であるということ？内地でのレコード制作がきっちりしているでしょ？こんな雑音はなかったと思いますよ。内地のレコードよく聞いたことあります。それともコロムビアの台湾支社だから本社のレベルに達しなくてもいいんでしょうか？当たり前でしょ。台湾の品質は内地に及ばないもん。台湾の人もイオンに気づかないでしょう。なんやねん、三好台湾人が。おっしゃったことを認めないです。台湾人にも音楽的素養がある。さらにいい品質を求めるのも当然でしょう。今週のスケジュールはいっぱい詰まってるから、木曜、特曜にギリギリ1時間しか予定を開けられません。1時間だと足りないでしょ？仕方がないね。では、残業してもらいましょう。なぜ僕に？みんな来週台北帰るから頼むよ。これ、僕はいいですけど、各州と楽隊は協力しないかもしれない。楽隊と歌手、私は説得します。